はーい、松代祭り、越後の松代祭り来ました。いやー、降ってますよ。こんな感じなので、ちょっとぐるっと行ってみますか。ゴミステーション、なめこ汁、めっちゃうまそう。いらっしゃいませ。お酒もめっちゃあるね。え、なにこれ。ワイン、ビール、これは何だ、地ビール的な。はあはあ、焼きそば、焼き鳥、お好み焼き、あー、食べる場所あんだね。担々麺。スペシャルコーヒー、キーマカレー、漬物、いや、もつ煮、甘酒、いいね。これ何？こっちは全部休憩場みたいな。こっちも。射的的な。ラーメンね。コップ焼き。あんこはちょっと焼けてないので、あ、じゃあ、どうですか。じゃあ、一個ずつ。はいよ。あんこがないかね。ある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 。ちょうどいいね。混ざってもいい。あ、いいです、いいです。これクリーム。クリーム、はい。100円安いね。はい。大丈夫？そうなんだよ。よくと言ってくださいました、あんこ。利益が出るの大丈夫なの。130円にしたいんだけどさ、うん、計算ができん。え。じゃあ、あんこの方にシール貼ってありますね。はい、はい、はい、じゃあ1000円お預けします。はい、ありがとう。はい、ありがとうございました。はい、今日もうあげちゃうの。ああ、そうです、そうです。はい、800円のお菓子になります。ありがとうございました。袋入れます？大丈夫？このままで。どっか入れます。どっか入れよ。はい、ポケット潰れちゃうの？大丈夫？いや、大丈夫です。ありがとうございました。はい、どうも。100円は安いわ。クレープね。もつ煮。おい、うそー、ぐるぐるソーセージ。いや、確かにぐるぐるだ。はい、いらっしゃい。なに、焼き芋、たこ焼き、ホルモン焼き、バブルポッポ、何ですかそれ。わらび餅。あ、はい、こんな感じです。なんかびっくりしたのが、大焼きが100円でめっちゃ安い。はい、こんな感じでした。